はいどうもナブチャンネルのタケちゃんです。はいこんにちは。はい、ゴールデンウィーク出店ね、土店出店最終日でございます。いやー長かったな。5月の8日ね。いや今からね最終日が始まるんですけど、よし、なんだ今回のゴールデンウィーク出店的にはもう11日目なんで結構な長さですよね。まあね、朝ちょっと準備しないで店開けられないんでじゃじゃっと準備しちゃいます。よし、また後で。はいはい、じゃあね、はい、最終日開店準備の方ほぼ揃いますからね。はいはい、まあなんとなくですね、なんとなくすぐですか。はいはいよ、最後だな今日。まあ、え、戦い長かったな、11日、うん、え、なかなか11日は長いとこれ、うん、でもあっという間に終わりだ。え、あっという間に終わりだ。本当かおめ、あっという間、そうか、あと1週間がいいんだから。何よ、ほんとやばい、余裕かわしてんなよおめ。はい、お兄ちゃんもあと1週間入れるって1週間置いとくかなこれ。まあ、とりあえず今日最終日なんで、ね、片付けしながらね今日は商売したいと思いますね。いやーか、でも今日風強いんだよね。こんな風の強さだからこれ、あ、怪我のないように気をつけながら仕事したいと思います。よし、飛ぶ。え、いやそこまで吹いてねえまだ。いやでも結構強いかな、危ねえなこれ。あ、気をつけて。はい、じゃあとはね、ママちゃんとかね、ケンちゃん来たらまた回したいと思います。よし、じゃあまたね。はいよー、じゃあね、はい、おはようございます。ママちゃんが出勤してきました。おはようございます。今日は風強いな、うん、あ、お、ゆうたくんもおはようございます。なんだなんだ、そんな出す。今日はね、ゆうたくん知れてかしまにお店出すの今日最終日です。はい、ね、11日目、最後お片付けとかあるからお手伝いお願いね。オッケー。なんだそのダンスは。まあ頑張ってください。はい。はい、じゃあ、はい、バナナママちゃん早いな、来てすぐバナナは満タンだなおめ。ああ、いや、とりあえず俺あっちで一服してくから。よし、じゃあよろしくお願いします。はい、ママちゃん来たんでちょっと店番交換してもらいます。はい、またでー。よー、ちょっとね店開けてから時間経ってね、お客さんあんまり増えないね、まだね。何時頃から来るんだろうこれ。日の当たりもこんなに忙しくなかったじゃね。風がすごいんだからな。いやいや、お、お客さんもいるね。とりあえずさ、品物も全部袋にして食べたい収まってくれればお客さん来るかと思います。今日もゆっくりまったり待ちたいと思います。はい、はいはい、おはようございます。おはようございます。おはようございます。待ってたよね。はい、待ってた。今日はいい天気だな。はい、はい、どうだ、今日やる気あんのかね。いや、え、どうだ。あります、あんの、はい、よし、じゃあ仕事行ってよし。行ってよし、ちょっとあっち行ってくれ。じゃあ後でね。はい、はいよー、じゃあね、はい、ケンちゃんも来てね、お店の方作るものだいぶ作ったんで、はい、ケンちゃん、はい、どうも。あ、どうも。はい、ポップコーンとかな、ちょっと使わないぐした道具な、はい、ちょっとずつ運ぶべ、はい、な、片付け大変だからな。はい、な、片付けはどうせ気になるんだけどな。俺監督だからよ。監督、お兄ちゃんも監督。ちょっと肩抜き。何？肩抜き。直しちゃっか。いや、いいって。ほら。そんなに痛くねえよ、おめえ。大げさなんだから、金ちゃん、おめえ。今、触っただけでプッシュの、プッシュ。プッシュ、プッシュ。まあ、とりあえず、ね、使わなそうなの、ちょっとずつ、あの、段ボールとかさ、ゴミとか持っていきましょう。はい、よし。あ、なんだ監督。え、働け早く。何、俺は監督来たとか働けそうか。昨日寝れずずっといんだここに。嘘つくなかのおめえ、いきなり寝てたべっつうぞ。なんか、いや今日11日目使っちゃったべ、うん、いや、あっという間にやったらまだまだ入れんだってたぞ。だから一人でいてもらうべ。なあ、俺はもうたくさんだべ。もうたくさん。つらくてしょうがない。あ、豆ももうポップあるから、よし。じゃあね、はい、ちょこちょこみんなで片付けしながらね、今日のお仕事していきたいと思います。よし、またね。はいよー、じゃあね、今日ね、はい、ケンちゃん、
なんかさ、この車見覚えね、はい、あります。え？この車。なあ、なんか昔磨いたよな。なあ、いや、ケンちゃん、うちらが出店してるやつのね、動画で見て、はい、わざわざおめ、郡山からな、無限大工さん、買い物に来てくれました。はい、なあ、ありがたいな。はい、お、ビカビカじゃねえか、おめえ。はい、なオーナーさんはいや、ちょっと恥ずかしがり屋さんで、はい、ちょっと出たくないみたいだ、はい、な。とりあえず車とな、ケンちゃんと撮っとく、はい、あ、どうだ、自分で磨いた車も。え、切れた車ですね。え、バンバッコな。よし、もう一回見といて、外で磨いとけ、外で。え、こうやって外で磨いとけ。あ、そうか。いや、でも本当ありがたいよな、はい、な。よし、じゃあよ、こうやってヒラヒラしてると喋らんでいいからよ、はい、動画止めて、じゃあ視聴者さんと喋って、はい、よし、じゃあそういうことで、まさに。はいよー、じゃあね、はい、郡山から視聴者さん来てな、ちょっとゆっくり喋ってな、はい、はい、今度はな、はい、ちょっと使わなくなったね、道具使わなくなったっつうかな、ゴミとかな、はい、あ、ちょっとこういうの初め片付けとかねえとな、終わんなくなったな、はい、終わんなくなった、使っちゃべ、使いました、え、はい、何に使っちゃう、生きてることには生きてるか、隣に俺がいた疲れんだな。殺されるなんてこと言ったおめえ、そんなおめえ言葉は選んで発せろおめえ。選ぶ余裕がない、余裕がない。とりあえずケンちゃったね、あの小間物ちょっと片付けしてたからね、やっていただいたわけです。じゃあ急いで下ろして、よし、またでいい。急いで、じゃあ急いで下ろして、車安全運転な、はい、オッケー。はいよー、じゃあね、はい、大体今お昼ぐらいになったのかな、ね、車の方もね、ちらほら増えてきてね、増えてきて、やるお客さんもね、だいぶ増えましたね。ママちゃんはずっとそこぼうな作りっぱなしですね、これ。いやー、しかし本当に風強いな、やばい、あ、そこに来たな、これ。焼きそばもね、もう焼き切っちゃったんで、あとこれ見たら終わりですね、今日はね。あ、今日最終日だからね、あるものもう売り切りで終わりたいと思います。あ、なんか結構増えたな、人な、うん、昨日よりは全然いいな、うん、なんか観光バス関係もね、だいぶ走るようになったようなんで、あ、お客さんも増えてます。よし、も天気は最高だな、これ。今年のゴールデンウィークは良かったな。あ、じゃあとりあえずこんな感じでね、今日もいい一日でございます。これケンちゃんいねえな、ケンちゃん、あ、まだケンちゃん見てたら構ってやる。じゃあまたね。はいよー、今日はね、なんだか可愛い視聴者さんが来たんでね、ちょっと撮ってみっか。でんでんでん、こんにちは。はい、クッキーくんです、こんにちは。あ、こんにちはっつんの。はい、おりこさん、あ、今日はなんだ、遊びに来たのか、クッキーくんは。クッキーくん、実はね、この服着ててね、見てください、じゃじゃん、鍋ちゃんバチつけたれてくれてるんですよ。まあ、視聴者さんなんだな。いい匂いするんでしょ、いい匂い、ね、なあ、あれ、クッキーくん、ママちゃんと一緒に遊んであげてくださいね。ね、分かった。涼しい時はいいんだけど、暑いとな、疲れちゃうんだよな。とってもとってもお利口なクッキーくんでございます。これ何歳になってるんですか。もう関西半。お、でもお利口ですね、絶対こういうね、釜飯。ああああああ、いや、お利口さんでございます。クッキーくん、ゆっくりしていてください。はい。はい、今日はちっちゃなちっちゃな視聴者さんでした。はい、またでー。はいよー、どうも。いやいやいや、ケンちゃん、はい、本日もな、これ視聴者さんからよ、まだお土産もらっちゃったな、撮影でな。はい、あ、すごく綺麗な人それ。あ、見たべ、さっき、あ、買ってた人、イケメンと綺麗な人って。そう、はい、はい、おめえ、ジロジロ見せんなよおめえ。なんか、あの、ドーナツだって言ったってみんなで食べてくださいってことでな、はい、おめえ開いたな、血糖値上がっちまうからな、はい、見てろ。
はい、見てます。チョコレートあと一かけらぐらいかせからポッてポッと。とりあえずね、これあの差し入れいただいたんで、みんなでいただきましょう。ありがとうございます。いや、毎度毎度ね、いろんな方からね、こうやって応援の差し入れいただいてありがたいです ね。よし、また動画で、あの動画をゆっくり見てください。じゃあまたね。はい、はい、よー、はい、じゃあね、ま、外に来たらね、はい、まだクッキーくんがいるんでね、ママちゃんクッキーくんと遊んでます。あ、はい、うちのフランキーとは大違いだな。もう大違いだ。あ、うちのフランキーくんはな、常にぴょんぴょん跳ねてるもんな。ちょっとしか動けねえな。フランキーがすぐ疲れるから。太りすぎだあれは。だなんだ、なんか探してるのか。じいちゃんも太りすぎんだぜ。はい、お座りです。はい、どうもこんにちは。僕はクッキーです。カメラ向けだけちょっとお座りしたな、寝てたのに。ちゃんと映してるんじゃない。分かってんだな。はい、ゆっくり遊んでてください。はい、ほーい、ゆうたくん、じゃあね、はい、視聴者さん差し入れしてくれたドーナツね、ね、何それ、見せて。下次郎くん、よし、じゃあいただきます。してから食べてください。いただきます。はい、どうぞ。あ、クラが取っちゃった。はい、どうぞ食べてください。うわ、あ、風が強くて大変だね。どう、美味しい。ゆうた、ミスタードーナツ好きだもんね。ね、じゃあゆっくり食べててください。ブボー。はい、おーい、いや、なんかさ、ケンちゃんいねえと思ったらさ、店の裏でさ、超バナナ持ってんだよね。おめえ、そんなに食って今日いっぱい食ってんな。今日最後だ。なに、どうした。あ、ラストだからな。最終日だから今ので食っとくべと思って。あと痺れて、はもう運べませんって。血糖値が上がっちゃってて、おい、ふざけんな。すいません、今日はつって。じゃあまだ甘いの食ってゆっくり休んでてください。はい、ケンちゃんチョコバナナ大好きなんです。いや、まずに。はい、よーん、じゃあね、はい、まだちょっと時間早いんだけどね、お客さんの状況もままらになってるんで、片付けしながらね、なけちゃん、はい、片付けしながら仕事してっぺ。はい、いや、イギリスの人物運んだらな。なんだ、俺だけがイギリスゼーハーゼーハーしてんの。取ってっかな。あとこう、もう作るものも大体作ったんで、あとは売り切って終わりかな。まあ、かき氷とか本なのはね、残しときますけど。ママちゃんも一生懸命掃除してますね。よし、これね、テントバラしてさ、片付けするのはいいんだけどさ、運ぶのに結構遠いんで、そう、設置、テントある場所から結構歩くんだよね、車のとこまでね。だから片付けしながら仕事していかないと、終わってから結構時間かかるんですよ。だから、それであと家帰ってからまた下ろさないとダメなんで。まあ、とりあえずこんな感じで今のところやっております。よし、じゃあまた後で。はい、よー、じゃあね、はい、今ね、おい、ももちゃん、はい、今視聴者さん来たんだな。視聴者さんな、視聴者さん、はい、な、あれ、那須塩原の方からやってまいりましたって言ったな。はい、ピーちゃん、はい、何持ってきたんだっけ。え、そうなんですよ。じゃあ、じゃあ持ってください。あの、栄養ドリンク、どどん、なんかノンカフェイン近いだったけど、カフェインが入ってます。カフェインが入っていません。いや、すげえな、スパークジュンケルだってよ。あ、なんか昨日の動画見て、俺疲れて寝ちゃってたから、それだけ心配して、那須塩原からお土産だけ持ってきて、物買って帰りました。滞在時間5分。すごいよな。いつも楽しみに見てますだって、ケンちゃん、ありがたいね。あとなんだ、これこれこれ、クイズももらった。これはなんかお店に飾ってくださいって言って、あ、取れなかった。じゃじゃん。うん、これ。かわいい。開運文字ついてこれやつ。そう。かわいい。な、これ俺に言うの、ふぐらさん一番うまかったよな。うん。な、油だからね。下止めて。な、こうやって。こんなのももらいました。あとはこいつが。じゃじゃん。なんだこいつ。はい。こいつはストロビー、ラングドシャ。
なんだこれ、チョコレートみたいな。ラングドシャツ、今なの。クッキーみたいな。アドコットも、はい、それじゃあカマンベール、タルト。これタルトは知ってる俺、うん、まあいっぱいいただいたね、これね。まあとりあえず、こんなにお土産いただいてな。今日最終日だけどな、うん、あと、仕事終わってからこれみんなで飲んで頑張ります。そうですね、うん、オッケー。かわいい。売るものも小物残っていいかな、うん、あともうちょっとな、うん、じゃあね、とりあえずまだお客さんがいるもんで、はい、やらーす。お客さんがいるもんで、うん、まあなんとなくダラダラと仕事しとりますな。ケン、はい、もうユンケル飲んでいいとおめ、はい、ポテトあげないと元気になりすぎちゃうかおめ。え、本当っすね。ほんとっすね。じゃねえおめ。まあ、とりあえずね、もう少々仕事の時間残ってるんで、みんなで頑張りたいと思います。よし、じゃあとりあえずまた後で。よい、はいよー。じゃあね、はい、今5時過ぎぐらいなんだけど、はい、じゃじゃん。大体ね、もう完売になっちゃったんで、チョコバナナも焼きそばも、まあ、ポテト少々はカード、カレーパンとかも少々あるんだけど、トップコーンもだな、ちょこっとだけ残ってます。でもう片付けながら撤収作業でございます。今年はちょっと早めに上がってな。え？あ、なんか T シャツ怒った。え、T シャツ本当だ。まぶちゃん T シャツが怒っちゃいました。あれ先に怒った？T シャツ怒った。わかりません。はい。な、この撤収が結構かかんだよね。物運ぶからね。あ、お兄ちゃんとケンちゃんは一生懸命シートを畳んでおります。風の強い中。あ、ケンちゃん。はい、今日は今年は早いな、終わんの。はい、え、早いですね。ちょっとウキウキスペイ。はい、ウキウキウォッチングだのね。え、こんな明るい時間に天使、これ終わったら明日からもう洗濯屋ケンタで戻りたい。撮影現場が、撮影現場どこにするよ、おめえ。ちょうどいいんだよ、これ、あれ、どうやってどれ。ほら、青く茂った、青く茂った。洗濯屋ケンちゃんです。どう、洗わないと。ブルーシート貸すから。あ、ブルーシート貸すから、ホワイトシート貸すから、下に敷き下に敷き。待って、とりあえずさっさと片付けて撤収して。じゃあとりあえずみんなでさっさと片付けちゃいます。はい。はい、おい、じゃあね、はい、一生懸命ケンちゃん。はい。はい、車にね、荷物を積み込んでくれてます。はい。はい、ありがとうございます。どうもありがとうございます。いやー、食材とか荷物減ったから帰り楽だな。ああ、そうですね。車一応3台もっから。パラパラと済んで終わりかな、これな。まあ、一番の大物はテントだけどな。はい。まあ、多分だいぶガラガラ積んでいけんじゃね、これ。そうです、もう。あ、いいよ、適当で。はい。じゃあ、とりあえずね、あの車の方に荷物どんどん下げて積んでいきたいと思います。あ、ここでカメラ撮って遊んでるとな、あっち終わんなくなるからな。じゃあ俺は一服してから頼むな。そっちがやばいんすか。え、俺のやばいのは今始まったことじゃねえからよ。あ、これショットだ。この人置いとき、はい、上さどんといけ。はい、お、やったなおめえ。じゃあよろしく。はいはい、お兄ちゃんとケンちゃんがね、今テントばらしてね、最後の荷物を運んでまいりました。お兄ちゃん、おじいちゃんいなくなって剣突っかかってたの。荷物は言うた、荷物持ってきた、剣との足腹に刺すなよ。荷物は、あとこれをね、軽トラックに積み込んでね、腹が終わりですね、荷物積み込み。あ、とりあえずバタバタ積んじゃいますか。よし、よし、いいなおめ、かけ声はいいなおめ。元気ですか。はい、え、あいだ、あいおめえはいつも気抜けてんだおめえ、金字学校の。まあ、とりあえず積み込みしちゃいますね。はいはい、じゃあね、無事に帰ってきて、今ねケンちゃんとね、みんなでね、ママちゃんと荷物を下ろしてます。はい、どこに何を置いていいか分かんない。とりあえずここに入れとくと、あとは、ああ、まあ、ケンちゃん慣れたもんでね、大体わかるんで、シャキシャキ入れちゃうかな。
いやおめえ大将なぁ、ここは分かんないっすよ。えなんとなくなんとなくだけどちゃんと貼ってっと。あ、本当ですか。いいのいいんだ、はい、あと間違ってたらやり直しって呼ぶだけだからねなんてこったい。本当恐ろしいっすよ。あ、それ大事だからな。それは大事だから。じゃあ俺もあっちの軽トラックとかのあっちの下ろしてっからよ。はい、ああなんとなく置いといてくれ。よし、なんとなく。じゃあケイちゃんになんとなく置いててもらいます。まだに、はいよー。じゃあね、今度はね、今回の露天出店やってね、あの店の周りのゴミとか出たゴミね、はい、軽トラックに行ってね、投げるだけにしとかねえな、はい、なかなかの量出てるんですよね、ゴミも、はい、はい、いっぱいあります、ゴミでございますいやケイちゃん、なかなかの量だな。なかなかの量、ヘビーだな。はい、あとは全部終わったか、下ろすの。終わりました。終わったな、はい、ハイエースやったし、ホレーションやったし、軽トラやったな、はい、よしな。あとはこのガスボンベ空になったのとかゴミ、OK だな。え、忘れ物ねえか。これは入ってる。あ、入ってるのはほな、ダメだ、強いで。よし、じゃあとりあえず今回ね、露天出店の後片付けなんとなくこんなもんね。あとゴミは後ほどなんで。よし、はい、じゃあ俺ちょっとあっち行って待ってくからよ、はい、ゴミあっち置いてき、はい、よし、よいしょ、よいしょ、はい、よー、じゃあね、はい、お店の中に帰ってきました。はい、お疲れ様でございました。お兄ちゃんお疲れ様でした。ありがとうございました。どこ行くんだ俺。どれ行くか。どこ行く。次の準備で何するの。キジ。はい。なんか言ってんなんか言ってた。やばい、壊れちゃった。壊れちゃった。もともと壊っちゃった。だけでやろうだろう。なんかママちゃんも帰ってきて、そうそう。ゆうたくん明日の学校の準備あるんで。まだまだ忙しそうでございます。ほらほら忙しそうだね。ゆうたくんはゲームやってます。それはね、とりあえず今回ねゴールデンウィークな連続出店。疲れたな。はい、みんなお疲れさんだ、本当に。あ、キッちゃんもな、途中何回か休んだけどな、はい、準備と片付けが来てくちゃうね、はい、あ、準備来てねえな、おめえ、うん、じゃあ今回取り分ねえな。なんだ、いや準備と片付けが一番大変なんだ。準備が平日だったからね。おそうか、はい、とりあえず無事終わりました。あの皆様のね、応援と差し入れのおかげで無事終わったんでね、まあいいゴールデンウィークになりました。私たちも充実してたな。なんかお兄ちゃん協力して、まあとりあえずあとケンちゃんとね今から打ち上げするんで、まだあとゆっくりやりたいんでね、皆様にまだ楽しい動画の届けていきたいと思います。これからもね、楽しいか楽しくねえかあなた次第だな。どうだ。いやいやいや、疲れちゃって何言ってるかも分かんねえ俺。とりあえず今回もね、あの私たちの動画にお付き合いいただきありがとうございます、ね、これからもいろいろやってくるんで、また皆様の応援よろしくお願いします。よし、いいか、はい、じゃあそういうことでまた皆様会いましょう。いい、どんどんチャンネル登録よろしくね。バイバイ。なんだなんだなんだ、トングでおめえ、なんかトングで乳首つまんねはい、はい、ママちゃんもバイバイ、お疲れ。はい、皆様ありがとうございました。バイバイ。